シークレットシークレット耳打ちそのうち忘れちゃうんでしょ。だってそのチープな回転、だってそんなバカな回転、回転するまでの条件安定、いらないわ条件、シークレットシークレット9番目のクエスチョン9番目のクエスチョン9番目のクエスチョン